デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。この動画では、Asus UX371E の EC ダメージの修理方法を詳しく見ていきます。まず、必要な工具を用意します。必要な工具は、ドライバーセット、トルクスドライバー、ピンセットなどです。これらの工具は、内部のクリーニングや部品の交換に役立ちます。次に、ノートパソコンの底面にあるネジを外します。トルクスドライバーを使用して、すべてのネジを慎重に取り外しましょう。ネジを外したら、底面カバーを外します。この時、ピンセットを使うと便利です。内部にアクセスできるようになったら、次に EC チップの位置を確認します。EC ダメージが疑われる場合、まずは周囲の清掃を行います。ホコリや汚れが原因で接触不良が起こることがありますので、丁寧にクリーニングしてください。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。次に、EC チップの状態を確認します。もし、EC チップが物理的に損傷している場合は、交換が必要です。交換する際は、正規の部品を使用することをお勧めします。また、修理前に見積もりを提供するサービスも行っておりますので、安心してご利用いただけます。EC チップの交換が完了したら、すべての部品を元に戻し、ネジをしっかりと締めます。このプロセスは、慎重にいってください。最後に、ノートパソコンを再起動し、問題が解決されているか確認します。もし問題が続く場合は、専門的な診断を受けることをお勧めします。電話不要、移動不要で、専門家がサポートします。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。